あの番組、やっぱり今年も。日本テレビが大晦日の年越し特番として、2006年から20年まで放送してきた、ダウンタウンのガキの使いやあらへんで、絶対に笑ってはいけないシリーズが、今年も放送を見送ることが22日、分かった。同番組は、毎年大晦日に高視聴率を記録する、NHK 紅白歌合戦の裏番組として、10年からは11年連続で民放首位の視聴率をマークするなど人気だったが、コロナ禍などを理由に21年以降は休止に。関係者によると、今年も復活を含め、様々な案を検討したが調整がつかず、3年連続で見送りとなったという。日テレでは21年以降、2年連続で新お笑い特番を放送。昨年は、ナインティナインと東野幸治をメイン MC に据えた笑って年越し世代対決昭和芸人 VS 平成令和芸人を放送したが、紅白の裏番組としては長嶋一茂、石原良純、高嶋ちさ子らが司会を務めるざわつく大晦日一茂良純ちさ子の会を放送したテレビ朝日に、視聴率で2年連続民放トップの座を譲る結果に終わっている。日テレでは今年もガキつかに変わるお笑い番組の放送が濃厚で、3年ぶりの民放トップ奪還を目指す大晦日となる。